博多の総鎮守、櫛田神社の博多おくんちを締めくくる御神幸行列が4年ぶりに練り歩きました。櫛田神社の博多おくんちは、五穀豊穣に感謝する秋祭りです。雨の上がった境内には、みこしを乗せた車を引く牛も準備万端。行列は博多小学校の金管バンドクラブを先頭に出発しました。雨と新型コロナのため4年ぶりとなった行列、およそ30人の稚児が笑顔を振りまきました。行列は博多の古い町並みと中洲地域をおよそ2時間半をかけ練り歩きました。